G1 尼崎センプルカップ開設68周年記念6日目最終日の攻防は最後の一般カードを迎えます。第9レースの開始です。対戦メンバーは1号艇松井茂、2号艇金子龍介、3号艇宇野健太、4号艇坂口巡、5号艇秋山博和、6号艇山崎裕二、以上の6名が対戦いたします。コースは枠番通り1二34号6で分かれます。大枠に構えました。今日は一層に集中ということになります。松井茂が人気の中心に押されています。勝つまでは、そして納得できるまでは決して作業の手は入れません。二度の本体、そして連日の外回り、そして今日も朝から懸命のプロペラ調整、その執念で勝利を手繰り寄せるか。1号艇松井茂、2号艇金子龍介はこの外に構えての2コースの進入です。前半カードは2着連帯としました。地元ドラゴンゴールド2号艇金子、そして3号艇宇野健太はセンター3コースに構えていきます。年を重ねてなおグレートに迫ります。 GRUK3 号艇宇野、4号艇坂口が引いて角1になりました。5号艇の秋山5コースの位置、6号艇山崎6コースに回って最終スタイルは3対3、角を取ったのは4号艇の坂口です。インに構えたのが1号艇人気の中心の松井茂、台形口から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。わずかに好タイミングを決めたのはセンター勢か3号艇4号艇1枠の攻防に入っていきますが、1号艇の松井が懸命の先前、2号艇が刺していく。金子龍介外から3号艇、内を捉えたは4号艇の坂口も迫っていきますが、踏ん張ったか。先頭は1号艇の松井茂です。4号艇の坂口が2番手を追走、2号艇の金子外、内側からは5号艇秋山、なおスタートは正常でした。2マークをトップで回るのは1号艇の松井です。2番手の水内から接近、5号艇をかわして2号艇ですが、2艇の内をズワッと4号艇の坂口。上位体型は1番、4番、2番の体型。3号艇、宇野4番手、5番手以降、5号艇、秋山、6号艇、山崎が続いています。2周の1マークをトップクリアは1号艇の松井茂です。苦しいスリットの体型でしたが、インから懸命の先舞い、こらえ切ったのが1号艇の松井茂、4号艇坂口が2番手を追走で、2号艇金子は3番手、上位体型142、4番手以降3号艇、6号艇、5号艇が続いています。2周リバークのターンからホームへ帰りまして、2番手の水2号艇の金子追い上げを見せてきますが、ここも冷静にさばいて4号艇の坂口、上位体型142、4番手以降は3号艇、6号艇、5号艇で最終周回に入ります。シリーズは非力なモーターに大いに苦しめられましたが、連日懸命の諦めない調整、そして整備、その成果を最後の一走できっちりと見せました。これぞまさに王者の意地とプライド。1号艇の松井茂、2番手から追走は4号艇の坂口で、2号艇の金子3番手、上位体系は1番4番2番で、ラストマークの旋回からホーム設置を戻ります。先頭は1号艇シリーズ待望の初勝利で締めくくります。今シリーズ1号艇松井、2番手4号艇坂口で、3番手が2号艇金子、先頭1番の松井五輪、2着4番の坂口五輪、3着2番金子五輪、3番6番五輪、ラスト5番の秋山五輪。以上、尼崎第9レースでした。